お疲れちゃんです、ラットです。そしてお疲れちゃんです、みかんです。お願いします。よいしょ、頑張ってください、ちゃんと。はい、はい、了解です。はい、というわけでね、今回初かな、初ではないですよね。いや、あ、初か。こんちゃんとしたのが実写ありとかは初ですね。そっか、そうだ、ね、ちゃんとしたの初です。確かに確かに。みかんハウスで、はい、撮影しております。コラボ中でございますと。今日は何します？今日はですね、ガチでやってもいいと思ったんですけど、うん、まあちょっと遊びつつガチでやりたいなと。なるほどね、遊び心忘れずに。はい、というわけで、まあ、していくらのやりたいと思います。そうや、じゃあいつもさ、はい、キヨキヨさんとかが、あ、そうです、そう、来期相手とかに歴史して、そう、何枚してとかやってるんですけど、プロだよ、プロ同士。そう、プロ同士で指定して、うん、でもガチでやるっていうのを。それ指定された方はめっちゃ不利じゃない？だからお互い指定して、お互い指定、ね、お互い指定して、うん、ガチで。あ、なるほどね。はい、あ、それは面白いな。だからガチだけど遊びも入れるみたいな。 でもそれ指定の段階で結構面白い。まあそう、変わりますよ。なんでとりあえず4枚指定ね。今日4枚ずつお互い指定なんで、うん、まあ、とりあえず携帯交換して、まあ、4枚決めてもらおうかなと思います。なるほど、 OK、 じゃあ、なんでこれも別にあれですね、上の、じゃあ上の段に4枚指定しようか。はい、で今携帯触ってるのはミカさんです。なるほどね、4枚ですもんね。4枚指定、え、どうしよう。あー、いや、これ良くないのかな。これ結構大変じゃないですか。それな、4枚、4枚して、4枚してか、むずいな。確かに4枚して、いや、なんかお互い沼な指定したらさ、そうだね、でもそれお互い様だもん、はい、お互い。でもガチで勝ちに行くやつでお願いします。確かに。いや、ダメなのかな。ちょっと待って、結構むずくないですか。それな、4枚指定って結構むずいよな。なんか指定したいカードないんですけど。なんかとりあえずみんな使ってなさそうなカード入れとけばいいかな。そこあるけど。けどなんですよね。だけどもだって結構なんで、ここでめちゃくちゃ時間使うまであれですか。いや、俺大体決めたぞ。マジっすか。うん、これ指定する。1枚2枚3枚もう決めました。決めた、俺決めたよ。4枚、これ生きてます。生きてる。ちょ、開いて。はい、生きてます。生きてる、生きてる、生きてる、オッケー。素晴らしい。今3枚です。3枚、あと1枚。あー、オッケーです。あ、別に何指定するか見え、見えてみんな、うん、僕、これ下4枚です。下4枚僕が指定するやつは、ゴーレム、三重士、スケラ、スパーキーのやつ。なるほどね。はい、上4枚。はい。おー、そっちタイプですか。僕と真逆ですね。そうだな、僕と真逆っすね。なるほどね、僕はユニット4枚だったんですけど、あ、スケラか、1個。じゃあこっから残り4枚自分で決めてね、はい、はい、やっていこう。なるほど、そっちパターンっすか。そういうパターンだね。そっちか、なるほどね。じゃあ僕1枚左下のやつで、うん、2枚目これで。なるほど、寝るほど寝るほどだわ。寝るほどっすね。これね、あー、いやー、そっか、ワンチャンあれだよね、指定されたカードを絶対掴んでくれないってわけじゃないから、はい、そうです、三重士俺が出さないと試合勝ってもいいんだもんね。そうです、そうです、ね、そうです、そういうことです。その立ち回りとかはもう PDS 出ますからね。確かにな。どうしようかな、これいや、良くないのかな。 OK、 決めた。早い、早いですね。いや、俺も決めたくな。でもさ、そっちの4枚、はい、まあまあ地獄じゃない。こっちも地獄だけど、もちろん。いやいや、これの方がありがたいみたいなのがあるんですけどね。そう、はい、いや、消えました。消えた、オッケー、じゃあカモン。いや、こっちにしよう。あ、じゃあ申請するわ。1枚先生、あざます。しこれにしよう。勝ちにいってますから。ポチン。はい、行きたいと思います。よいしょ。いや、結構その指定鬼だと思うけどな。マジっすか、うん、言うですよ。で最近クローン株上がってるからな。そうなんですよね、ラバクロがね。ラバクロばっかっすね。めっちゃ株上がってる。よし、
さ、お互いデッキがね半分分かってるから。オープン僕入れてないですね。出ないです。街から行けるしみたいな感じですか。そうだね。エロいっすね。オッケーオッケーオッケー。することがなさすぎて、なさすぎてやばやばい、もうこれしかねえもん。弱くないですか、リターさん。いや、そんなことないです。意外とだるいっすよ。だってこれ以上多分自分入れないでしょ。いや、まあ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 、弱くないですか、ラット。いや、甘いっす、甘い、甘いっす。多分大丈夫やけど。はい、ちょっと、まあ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 、なるほどね、なるほどね。さあさあさあ、バックガードの塊。ああ、そういうパターンね。でもこれ絶対さ、ファイボーとか積んでるよな。3C。ワンチャンライトニングとかあるな。3C。いや、3C 対策はしてるはず。でも、呪文4枚積んでるからね。なんか来る。ああ、なるほど。いや、きつい、なんか。やばい。いけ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 。いや、ゴレはちょっとずるくない。いや、入れたの、そっち。あ、そっか。指定したのそっち。まあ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 言うて、ちょここで、オッケーオッケーオッケー。え、いいいいいい許容ぐらい。痛いな。いや、エロいんすよね。オッケーオッケーオッケー。とりあえず左折れたかな。これ絶対ライトニング積んでるだろ。スパーキーと三重車から、いや、ロケットかライトどっちからな。ってことは相当事故ってるはず。やばい。これはある程度許容して金だな。なるほど。許容丸。許容丸ですか。スケハボーが来るかな。うっ。あ、入れたの俺じゃん。そうそうそう。全部ミカさん。全部ミカさん。待って、これ左がスケブで。ちょっと待って待って待って。待って、やばいやばいやばい。言うてだな。いや、でも感電してる。あ、もう捨てまーす。いやーやばいやばい。ちょっと待って待って待って。やばい。いや、キューこういうのを勝ちたいんですけどね。やばい。いや、ライドラ入れてるから多分ライトニングの線はないと見てる。だから。おやおやおや、ハイマザップ、おやまあまあまあ、許容です。待って、ライドラ、ロイジャイ、フキア、あと1枚何？え？あれ？あ、スケアミだ！スケアミ入れてんだ！そうだそうだそうだ。あ、ってことはあれだ！呪文はあれじゃん！あ、これフリーズしかないやろ。これフリーズしかないやろ。フリーズしかないやろ。オッケー。わかってますね、マジで。あ、なるほど。いけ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 。よし、甘い甘い。これみかんさんも甘いっすね。いやー、お互い甘いな。ハードカウンターっすね。よし、ハードカウンター最近ハマっとるやん。よし。ほら、そろそろ来るよな、オッケー。いやー、いや、分かってますけど。あ、はい、感電してる、感電してる、めっちゃ、いや、2体で感電してる、2体で感電してる、勝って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 。ライドラのクローンされた方がビリビリしたでしょ。暴れてた。あの、でもこれで、ね、ライドラとロイジェイとフィアとスケビ見れたから。そうなんですよ ね見れた、うん、いやー、これだな、これと、あ、音の心理変わりすぎたかもしれない。マジっすか、うん、マジっすか、音の心理が、いや、来たかも。ほんとに来た説。ほんとにほんとに来た説あるから。ほんとにトニチョッパー。だって、うん、これなんですよね。できた。デッキができちゃった。デッキができちゃった。マジっすか。いきます。いや、僕も OK です。OK。はい。いや、負けましたからね、あなたさっき。まあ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 。よし。いや、意外とね、三重子がお荷物。そうだ、三重子が荷物。10個すっていうのが意外とお荷物です。それな。いやー。はーん、切れそう。ナイスね。あー、あー、いったやつした。まあまあまあ、許容。許容。さあ、なんだろう。スパーキー、いけた。ス
はい、なるほどね。なんで枯渇やねん。ちゃんとしたデッキ 4枚入れてるよね。枯渇テンプレじゃなくて、はい、ちゃんとちゃんとです。いやでもこれで3枚見れた。ちょっと言っちゃったっすからね。もう1枚くるでしょ、これもう1枚くる、これ。あーなんかそっちくるか。まあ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 、まあ、でもこれでもう1枚見れるよ。いやだな、もう1枚教えたくないな。いや、もう教えなきゃ多分これ抑えるんや。あー、なるほどね。まあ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 、これさ、ワンチャンキングタワーがおられるデッキに思えなくて。わかる。確かにそう見えないこともないですね。それは。いや、コスト先すぎなんですよね、やばい。まあ、スパーキー30しか30気に入ってますね。いや、気に入ってないよ。俺が入れたんじゃないか。よしよし、ランバー。ランバー見せちゃったな。いや、美味しいな。いや、美味しいな、そのイメンドラゴン。マジっすか。おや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 、さてはやばい。おやさてはやばい。頑張れ、焼け。焼いてくれ。うわー、やばい。おやおやおや、これ使ったの、エリソート。ゴレ好きじゃないですか。ゴレ大好き。みかんゴレ好き。やばい。デリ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 。そんな数ありました。僕入れたっすもん、それ。ね、さすがにゴレた。忘れてました。お、タワーにヒール、おしゃれ。違う、間違えた。フリーズして、フリーズした。俺、そんなことしないっすもん。タワーにヒールとかしないっすもん。ヒール、毎日いらんのっすけど。おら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 、ああそんなカードあったわ。みかんさんもすごい脳筋ですね。いや、そりゃそうでしょ。そういうデッキだもん。よし、いや、これ勝てるな。見立てで、まだ分からん。見立てでフィニッシュもないですね。フリーズッドションってことよ。いしょ、これはもう回転が早いんですよね。よし、こいて、なるほどなるほど。ここだ、ここだ。スケラーズポイントはここや。いや、頑張ってくれ。いや、防衛うますぎる説ないですか。待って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 、なんで、なんでそんな残ってんの。え、よし、レイジ防衛ですね。いや、でもここの攻めがきついんですよね、僕。はい、負けるか。まあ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 、いや、きついんだよな、意外と。え、やば。え、違う。え、うわあ。危ない危ないですけど、今スパーキー打ったら勝ちやった。やば、危な、マジで危なかった。マジか。あー、でも一旦もまずいんだ。まあまあまあ、角はある。まあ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 、いや、ここだな、ここだな。でーん、来た来た、来ちゃった、引いちゃったやん、ここで。それ、厄介なっすよね。よしか、これで弾いて。うわ、待って、いや、もうちょっと決着つけろ。オッケー、デッキ変えるか。もうゴレデッキに変えた。ゴレダクネランバーベビードラ。え、30社ありました。あ、使ってないのか。使ってるじゃん。あ、使ってた。真ん中とか出した。そうだ。なるほど。なるほどね。なるほど。分かっちゃった。もうネタが尽きたんですけど。いや、どうしよう。ゴレ軸でいってるから。あ、分かった、俺。分かっちゃった。いや、あ、勝ちました。僕いや、ごめん、俺の勝ち。勝ちました。いや、俺の勝ち。いや、こういうことだ。いや、俺分かっちゃったもん。事の真にたどり着いた。こういうことだ。いや、これちょっと違うか。あれ？できた。マジっすか？できた。いやー、やだなー。でも間違った。ダブエリで申請した。危ない。俺がめっちゃエリーになる方やん、これ。ダブエリで申請した。やばい。マジっすか？できちゃった、俺。これ勝ちかなー。負けたかもしんない。これもろったな。もろったりましたか。いやー、もうデッキが
むずいですね。デッキが、はい、むずいと。むずいですね。いやでもこれで勝てるまであるんですよね、正直。だってみかんさんですね。さっき負けてる。まあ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 、ここで決着をね、つけますか。つけましょう。でも普通のみかんさんは多分こういうこれを対策してくるんですよ、このこういうの、さっきのやつら。まあ、対策とかねえよこの試合。さっきのやつらを対策してくるんで、うん、こういうのでいきましょう。ほう。意外とこういうのの方が刺さるんですよね。うん、どうでしょうイルカのショー。まあ、絶対ね、あの呪文4枚と、はい、だ呪文4枚とりあえず積んでるから攻めのカード1枚積んでくることは分かってるんだよね。なるほど。普通にサポート系3枚だから多分ね。俺の予想、バルーン。あー、いや、甘いっすよ。甘いっすか。甘いっす。ミカさんだったら、ここでバルーン使うんですよ。けど、バルクリね。バルクリレイジ。工場。なるほど。あーん。なるほど。工場っすか。非常に面白い。パターンを変えてきましたね。さっきはゴレ軸で、ダクネとランバー積んだけど、やっぱ30したらやっぱ工場みたいなところある。そうですね。出た、あれ来ると思ったもん俺これさ。ちょっと焦ったっすもん、なんで気づいてんのって思う。読めたん。なるほど。でもこれ入りますよ。いやいいよ。いいっすか。いいよ。よいしょ。ちょっとスパーキー、スパーキー死んだ。スパーキー死んだ。え、ちょっと待って、爆弾4個一気に爆発した。やば、今やばいっす、弱いこと起きてる。爆弾4個、ちょっとちょっとスパーキー溶けたっすもん。やばい。いやー、こういうことですね。まあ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 、こっからこっからこっから、それもう無理じゃないですか。いや、いけるいけるいける、もう無理じゃないですか。え、ライドラちゃん切ったでしょ。あー、なるほど。まあまあまあ、しっかり防衛しますか。あと1枚なんだ。うーは、発想が天才なんですよね。いや、そんなことない。そんなことないですか。あー、これちょっとうざいやろ。ちょっと我慢してほしいな。まあまあ、とりあえずここでいいや。お、なるほど。このミニがこれ、これ爆でいくよな。あー、確かに爆破で。まあでもここのカウンターがミカさんやばいんじゃないですかね。そんなことない、フリーズキット、フリーズキット。大丈夫ですかこのカウンター。形が仕上がってるな。形が仕上がってんだよな、マジで。背後とか別にないし。ちょっと待って、これみかんさんが入れてくれたやつですね。ちょっと待って、いやでもやべえ、やばい。あー待って、やばい。よし、ぽい。もうこれですら苦しいですもんね。そのお前、あ、ザップか。いや、あと76がでかい、76がでかい。あー、なった。いや、これワンチャンスケルトンで、スケルトンで折れてる、スケルトンで折れる、スケルトンで折れる。やばい、ちょっと待って、ワンチャンやばいけど。よし、いや、さすがにもう、あ、待って、え、いや、いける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 、頑張れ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 、5秒、いけいけ、ちょー。いや、もう、こういうですね、ワンチャンバルーンだと思ったもん、攻めのウェポンカードで。いや、読みがすごい、よく分かったっすもん、びっくりしたっすもん。使うと思った、このあたりで。よし、バカらしかっすね。バルーンでみかんさんを倒したっすね、もう。何も言えねえわ。僕バルーン使いなっていいっすかね。ダメです。ダメですか。ダメです。さすがにダメですか。じゃあ公式戦で使って、そしたら、はい、認める。あー、なるほど。じゃあそうします。 OK します。はい。というわけで、というわけでね、はい、いやでも楽しいですね。それな、なんか集中するけど、遊びの中のガチみたいな、はい、これ多分今まで多分誰もしてないですからね。結構反撃なんで、お互いにやってね、プロ同士の指定はね、まあまあ面白いね、はい、面白いです ね、はい、というわけでね、こんな感じですね。で、遊びかよって思ってるかもしれないですけど、このガチのね、ガチのその、本気で遊ぶ、はい、ガチの BO3 はみかんさんチャンネルやってるやってる、あの、やったんで、やりました。それはね、こちらの方、まあ、結果の方は、まあ、この顔つきで分かるか、どっちかったか。こちらのね、まあ、みかんさんのチャンネル概要欄に貼っておくんで、まあ、そちらからぜひ見に行ってください。というわけで、終わりにしたいと思います。お疲れ様です。お疲れ様です。